よろしいですか？まだちょっと皆さんの準備が整っていないようですね。それではもう一度伺ってみましょう。皆さん、準備はよろしいですか？ありがとうございます。さあ、カウントは10秒前からです。それでは皆様ご一緒に。点火10秒前。9、8、7、6、5、